はい、皆さんこんにちは、ジョーマジックです。今日はこちら東京ディズニーシーにやってきました。じゃん。で、今日はね、9月の30日の日曜日なんですけれども、今日は台風の24号がね、関東に接近しております。ということで、今からですね、東京ディズニーシーの中を、このね、台風来てる中、インパしていきたいと思います。しかも今日は18時から京葉線がもうすでに止まってます。で、さらに20時から JR が全線も止まってますので、もうね、ほんとめちゃくちゃガラガラです。ということで、今からね、ちょっとここら辺をね、一周回りたいと思いますので、アトラクションとかね、どれだけ空いてるのかちょっとね、見ていこうかなと思います。では早速行きましょう。ちょっと風が出てきましたね。はい、ということで、メディテレーニアンハーバーに行きました。いや、ガラガラですね。すごいですね。こんなに空いてるシーン見たことありますか、皆さん。ガラガラです。もう皆さん帰ってますね。でもね、電車はね、もう京王線とかね、 JR 全部止まってますので、もう今いる方はホテル泊まる方とか車の方でしょうかね。ではこのままですね、ちょっともうちょっと回っていこうかなと思います。ポートレスも誰もいませんね。ちょっと風は出てきましたけれども、だいぶね、まだ雨も降ってないし、いいなと思います。ちょっと涼しいぐらいですね。ちょっとこのままですね、まずはセンターオブジアースの待ち時間見ようかなと思います。ちょっと風がすごくてぶれちゃいますけど、すいません。センターオブジアースに来ましたけれども、すごくないですか。日曜日のまだ8時ですよ。8時でなんと5分待ちです。ここもこんなにガラガラ、こんな空いてるセンターオブジアース見たことありますか、皆さん。ジョマジはね、年パス買って11年目ですけど、正直あんまり見たことないですね、これは。ショップもガラガラです。すごいですね、なんか貸し切りみたいな状態になってますね。はい、ということでマーメイドラグーンに来てみました。全然人いませんね。すごいですね。しかも台風のアナウンスやってますね。これはちょっと別動画で投稿したいと思いますので、ね、このアナウンスは、はい、アラビアンコーストです。全然人いませんね。本当貸し切りみたいな感じです。素晴らしい。すごいです。見事に誰もいません。まだこれで今8時半ぐらいですね。本当に貸し切り状態です。人一人いません。すごい。ただいまレイジングスピリッツにやってきました。誰もいません。はい、レイジングスピリッツはなんと8時半の段階で5分待ちです。で、いつもはね、ここの橋とかもマーメイドラグーンとか、あとは後ろに行けばね、アラビアンコーストなんですけど、で、まっすぐ行くとインディ・ジョーンズがあったり、ここのね、通り道はね、本当人がね、たくさんいるんですよ。いろんな方面に行けるので。だけど今日はですね、もう全然人いません。すごいですね。ほら見てください、後ろも誰もいません。完全なる貸し切り状態です。で、ユカタンベースキャンプグリルなんですけれども、今日はね、もう9時閉園ということで、結構早めにですね、19時半に閉園してしまったようですね。はい、インディージョンズアドベンチャー5分待ちです。ここはね、もう普段ね、もう40分とか50分とかすごい並びますけどね、やっぱこの台風になると5分待ちですね。ということでね、ちょっとね、5分待ちだったんで来ちゃったんですけども、誰もいません。これはね、一応5分待ちでしたけれども、おそらく0分待ちでしょうね。すごいガラガラ。はい、フォートレスエクスプロレーションです。誰もいません。ここもね、やっぱいろいろね、通り道なので、結構いつもは混んでるんですけども、一人もいませんね。いやー、すごい貸し切りです。ただちょっと風はだいぶ出てきました。うわ、なんか前に歩けないぐらいの風になってきました。すごい。ここはあれか、動物だから風がすごいんでしょうね。でもフォートレス中行ったんですけど、一人もすれ違う人いませんでしたね。ケープコットです。こんな空いてるケープコット見たことないですね。
こんなに空いてるディズニーシーは本当見たことないですね。まだね、20時50分ぐらいですかね。誰もいないです。後ろも誰もいないです。まあね、もう電車はね、動いてないですからね。もうね、レストランもね、さすがに閉まってますね。いつもはね、もう1時間以上待つタワーオブテラーの前も誰もいません。だいぶここの噴水も風でなびいてます。なんかまっすぐ出てませんね、風でね。一応ね、ここの東京ディズニーシーに来たのが20時なんですけれども、今20時50分ぐらいです。かなりね、風が出てきました。ほら、すごいでしょ。だけどね、まだね、雨が降ってないのでね、ラッキーだなーって感じです。おそらくね、あと1、2時間すると本当に風がね、すごくて歩けないぐらいになるらしいですね。もうね、ディズニーシーは自分のもんだっていうぐらいね、誰もいませんね。もう向こうの通路もこっちの通路も、そして後ろも誰もいません。最高です。はい、ということで皆さんいかがでしたでしょうか。東京ディズニーシーにね、台風24号の日に来てみました。もうね、本当にガラガラです。もうね、ディズニーシーはもうね、ジョマジのもんです。いやー、しかもね、まあ、風は結構ね、強くなってきたんですけども、雨全然降ってないですしね、もう最高でございました。ということで、今日はですね、これで終わりにしたいと思います。ジョーマジックでした。バイバイ。